まだ上野駅に桜の C57 や C58 が奥から客車を推進運転でやってきていた頃、電化された東北本線の青森までの特別急行列車583系による特急はつかりが走り始めた。これはマリサが憧れを持ち続けていた特急はつかりの物語である。こんにちは、ゆっくりマリサです。こんにちは、ゆっくり研究所食卓の霊夢です。寒そうな背景だね。東北本線の車窓からの景色だけど、昭和33年のことだ。青森では、普通の輸送用具としての馬車や二そりが使われていたよ。馬さんかわいいね。冬だと雪で馬糞も目立たないからいいね。確かに。ただ生活が慌ただしくなれば、時間を気にする人も増えてくるし、それは鉄道も同じだった。実際東京青森間の所要時間は戦前の昭和9年22時間25分だったが、昭和33年でも最速で13時間20分もかかっていたんだよ。昭和34年だと、東海道本線は特急ツバメが東阪を7時間半で EF58 で走るようになっていたね。だから国鉄は東北本線のスピードアップとサービス向上、そして北海道からの旅客のスムーズな連絡と時短を図ろうと企画した。電化はされていないけど、なんて言ったって国鉄最長の路線だものね。機関車はいっぱいあるけど、客車をどうするかだ。東北の国鉄の目玉となる列車に仕上げるため立派な編成としたい。京都博多間の特急かもめに使われているスハ44系客車が昭和32年20系客車に変わり、その客車は東阪の特急桜が使うことになった。特急桜を出すと視聴率下がるよ。うん、わかっている。なんでかな？でも東阪の特急桜は151系電車こだまができて、昭和33年10月1日にすぐに置き換わることになり、スハ44が余ることが分かった。特急こだまのインパクトは大きかったよね。電車知らない子供でも熱狂していたし。電車になって東阪40分短縮になった。東北本線は宇都宮まで電化されており、黒磯までは目処が立っていた。でも、白川の 25% の勾配では補給が必要になることが判明、15キロ程度長くなるものの、最大勾配 10% の常磐線経由とすることとなった。常磐線経由だと奥の C62 になるよね。早そうだわ。ただの青いスハ44でなく、2本の白線を入れることが決まったんだ。客車は宮原から奥に転属された。特急かもめの車両の外装をちょっとインパクト高くしたわけね。うん、口の悪い人は、結局東海道山陽のお下がりじゃない？というが、かもめの重慶変更は、博多の方向転換が面倒だったのが理由で、重慶になって、座席がダウングレードして苦情が多かったらしい。スハ44系の方が良かったということならば、国鉄は初仮に、ナンバーワンの客車を与えたわけなのね。しかも2本の白線入りだぜ。なるほど、お下がりというわけじゃないと。昭和33年10月のダイヤ改正は大掛かりだったんだが、この頃の上野駅には、成田線に C51 が使われていた。常磐線にも新鋭改造機 C60 も投入されていた。33等ダイヤ改正って言うんだよね。初狩りとハヤブサができて、青森から鹿児島まで初めて特急ができた時だよ。うん、その頃のハヤブサは重慶寝台列車で、二重慶ブルトレになるのはもう少し後だよ。C62 の特急はつかりは上野青森を中高で12時間で結び、わずかであるが、戦前の12時間25分をしのぐ速さで結ぶこととなった。翌年の昭和34年9月には、東北本線の宇都宮電化の好影響があって、30分短縮したんだよ。石炭もスペシャルのカロリーが高いものを使うようにしたんだ。仙台から C61 にバトンタッチした初狩りは、盛岡から奥中山の13本木峠を越えるため C60 の補給がついた。爆炎ねえ。下り青森着は新山割って0時20分だから、奥中山は上り列車しか見られないということだ。スハ81の登場が噂されていた頃、私は松戸に行って C62 の初狩りを見に行った。いつもは日暮里の谷中の古戦橋だったから。常磐線は砦まで電化していたね。紀明丸に松戸方面行くなら、流山に電車が貨車を引っ張っている総武流山線があるから、見てくるといいよと言われたので、ちょっと行ってみた。あ、馬橋駅から出ている私鉄よね。今は流鉄流山線だっけ。つくばエクスプレスのせいで、乗客が減ったそうだよ。つくばエクスプレスってなんだい？秋葉原から出ている早い私鉄よ。
流山を通って、筑波方面に行くのよ。ふーん、全然知らなかった。これはキッコーマンの工場から醤油や原料を輸送する貨車を引っ張る電車だ。今はもう貨物はないし、キッコーマンの工場もなくなっている。常磐線に戻って、馬橋の付近だと思うけど、上り列車を待った。やってきたのは奥の C62 20号機牽引の9両編成。重慶客車が3両になっている。食堂車がマシ35から重慶の押し17に1年後に変わっているんだ。うん、かっこいいね。初狩りは通常8両編成で、1両分牽引定数に余裕がある。この時はスハ44を1両増結しているんだ。お客さんが多かったんだ。初狩りのトレインマークって、前が青基調にして、後ろは黄色なんだね。この角度だと幅広の3両の重慶客車がよくわかるよ。幅広の押し17にしたことで、食堂の定員が増えたんだ。上野青森を全行程蒸気牽引の特急はつかりは、登場から2年後消え去ることになる。国鉄の威信をかけた最新ディーゼル特急キハ81の登場だ。霊夢は特急こだまのディーゼル版のようなイメージを抱いたよ。まあ、ボンネットタイプという点はそうだね。でも圧倒的にキハ81は非力だった。キハ81は昭和35年12月に登場。蒸気の初狩りは2年間の命だった。でも登場後翌年7月までに故障が頻発、特急がっかりと呼ばれる始末だった。うまい名前をつけたものね。当初、蒸気時代のダイヤと同じに走っていたディーゼルの初狩りだが、故障の度に問題点の潰し込みが行われ、毎年のようにスピードアップがされた。日本の技術者は困難に直面するとすごい力を発揮するよ。私だとめげて、後ろに C60 の補給をつければよいと提案しただろう。そのくらい、キハ81がこの奥中山を越える姿はかわいそうなものだったよ。よほど遅いのね。ところで、蒸気の初狩り亡き後、常磐線には20系ブルトレユーズルが昭和40年に C62 牽引で復活、電化の昭和42年9月まで活躍、盛岡以降は DD51 が43頭まで牽引をしていた。白鶴も DD51 が牽引していたね。キハ81の初狩りは、昭和36年のスピードアップで、上り10時間30分、下りが10時間25分まで短縮されたんだ。昭和38年には1両増結して10両編成になり、東北本線の完全電化を迎えることになる。43頭ね。そうだ。国鉄蒸気の終焉の始まり43頭だね。昭和43年ここ東北本線が電化し、奥中山の10連、30連が消え去り、初狩りも583系電車に変わった。その頃には、東北本線を走る特急は白鶴、ユーズルの夜行ブルトレもあったし、初狩りも増発されていた。その頃はもう特急も珍しくない時代に入った感覚を持っているよ。この D51 は奥羽本線に行く列車だよね。そうだよ。登場した頃は青森でも、上野でも583系は蒸気と開港していたわけだよ。奥羽本線が電化されるのは昭和46年だから、青森駅はまだまだ蒸気は主力の機関車だった。この166号機って、関東、西日本、東北と渡り歩いた機関車だよ。奥羽本線電化で廃車になっている。あまり知られていないことだけど、電車の初狩りは9月9日常磐線周りで運用を開始されているんだね。そして10月1日から東北本線経由になった。そして、8時間30分という大幅なスピードアップを達成した。電車ってすごいよな。そしてみんなも知っている通り、夜も白鶴として寝台車で使うんだよ。霊夢は初狩りちょっと乗ったことあるけど、4人で向かい合わせだし、座席はリクライニングしないし、ちょっとねえという感想だわ。車内はこんな感じだよ。4人のパーティーならいいけど、3人のうち1人が他人だったら嫌でしょ？いやー、この頃は当たり前のことだから、なんとも思わないよ。だいたい、583系って静かだろう？あまり記憶にないけど、高い特急料金に見合わないよ。そうかな。私は、夜行だと広いベッドが現れる変態にとても惹かれたな。普通は電車は写真撮らないけど、上野駅にわざわざ出かけたよ。でも寝台の白鶴やユーズルの583系だとダメなんだよね。あ、青森だと入れ替えの96とも出くわしていたのね。やはり、初狩りという名前が C62 を思い出させるんだよ。だからかな。マリサのあるある、ね。キ
581も583系も東北本線以外でも活躍するようになり、特急稲穂ではお世話になったし、名門の名を冠する特急鳩にも使われたりしている。あ、先日のショート動画に C62 2号機の特急鳩の姿を出していたね。うん、そうなんだけど、やはりなんか多線区で見ると違うよなって感じちゃう。まあ、どうでもいいことだけどね。これは広島だね。今日は東北を行く1例、2例の特急はつかりをお届けしました。いかがでしょうか？ご意見ご感想をぜひお聞かせくださいね。ご視聴いただきありがとうございます。また見に来てくださいね。ショート動画もぜひご覧ください。